廃止直前の1983年1月の小笹駅。現在では掘り下げられた上、駅舎の部分には公園が、線路の部分には3車線の道路が整備された。奥に映るユニードの建物には現在、サニー小笹店などが入居している。築区新道は、福岡県福岡市中央区の平尾駅、入口交差点から新田島京都交差点までの、 指導博多駅鳥海線と指導平尾別府線の 3.0km に付けられた福岡市道路愛称。1983年に福岡市地下鉄空港線建設のために廃止された築飛線のうち築前高宮駅から鳥海駅までの間の線路跡を利用して新設、拡幅された道路であり、愛称もこれに由来する。 現在の小笹西交差点から東の区間では、筑前高宮駅、小笹駅間の線路跡を利用して、片側1車線の車道と両側に広い路肩と歩道が新設された。2009年頃に小笹西交差点から福岡県道555号ひばる日、めぐみ線が交差する平和交差点までの東行き区間が、両側の路側帯をなくして2車線に増やされ、 原道である県道のバイパスとしての機能が強くなった。また、小笹西交差点より、西の区間では、小笹駅取り替駅間の約700メートルの線路跡を利用して、片側1車線だった原道を、片側2車線に拡幅した。地区非線が並走していない区間では長らく片側1車線であったが、2000年に新田島京都、交差点異性で、 都市計画道路別府貸し線が整備される際に拡幅され、現在は小笹西交差点から西の約 1.1km の区間が片側に車線で整備されている。地区筆線跡の一部を整備して建設された新しい道路であることから、ありがとうございます。